SK8、 シビックタイプ R は4台、シーカー SK8 はストリートクラス、レーシングストリートラジアル部門に属する車両で、フロント 285-35R19、 リア 245-40R19 のポテンザ RE12D タイプ A を履き、寺岡両代表がアタック。ターゲットは59秒台、しかし1分00秒305とわずかに届かず。もっとも FK8 では圧巻タイム、前回をさらにコンマ3秒近く上回っている。ラズファクトリーの FK8 はストリートクラス、レーシングストリートラジアル部門で、前後に 265-35R18 のポテンザ RE12D タイプ A を履く、柴田優作がドライバーを務める。1分01秒756で自己ベスト。セッティング変更を施して2本目に挑んだのが吉と出た。バリスウィズオートプロデュースボスの FK8、 ストリートクラス、レーシングストリートラジアル部門にエントリー。バリスのワイドボディキットをまとい、タイヤは 265-35R18 のポテンザ RE12D タイプ A を前後に装着。蒲生直哉がステアリングを握るが、車両はこの日がシェイクダウン。パワーを上げてセッティングを詰めたいところであり、 265-35R18 は小さめなので19インチも試したかったとのことだが、今回は間に合わず1分02秒052。しかし初めて尽くしだったので納得のタイムだ。
ASM の FK8 は極めてライトチューニング、ストリートクラス、スポーツストリートラジアル部門に前後245/40R18 のポテンザ RE71RS で挑む。ドライバーは加藤博樹、1分04秒467を刻む。50秒台ライブラリー、ラッシュファクトリーの R35GTR は2019年12月の第30回大会以来の参戦。ストリートプラスクラス、スポーツストリートラジアル部門に属する仕様で、285/35R20 のポテンザ RE71RS を履く。ドライバーは柴田優作。前回は RE71R で58秒516を出しており、それだけでも期待が高まる。57秒169は当日のオーバーオール。最も目標は57秒切りだったというから驚きだ。ロード&スカイの R35GTR ニスモ2018モデルはブーストアップで285/35R20 のポテンザ RE71RS を履くライトチューンの仕様だが、今回はオープンクラスで出走。ドライバーは佐々木正弘。ノーマルに近い状態で前回59秒632を出したこの車両、およそ150馬力アップの750馬力、ブレーキシステムの強化といったアップデートで果たして何秒を刻むだろうか。57秒952、2秒近い更新だ。藤田エンジニアリングは2台の FD3S デモカーのうち、2018年に谷口信輝が57秒9をマークした GT3 を持ち込んだ。オープンクラスで出走するが、タイヤは315/30R18 のアドバン A052 を履く。ドライバーは坂口良平。前回はミッショントラブルを抱えた状態で58秒9を出しており、期待が高まる。
0.80 でベスト更新にはコンマ2秒届かず。テクノプロスピリッツの MRS はオープンクラス、ターボを搭載しアップデートを施しての参戦。フロント 225-45R16、 リア 255-40R17 のアドバン A050 で熊倉敏夫代表自らアタック。58秒927、もちろんベスト更新だ。AB ガレージの BMW M2 コンペティションはストリートウェブクラス、セミスリック部門に属する仕様で、 295-30R18 のアドバン A050GS コンパウンドを履く蒲生直哉がドライブ。1本目は吸気温度以上でパワーが絞られチャンスを逃している。気温が上昇してしまった2本目だが、結果は得られるだろうか。59秒342で踏ん切り達成。アンダーステア対策などさらなるタイム短縮のヒントも見つかった。やっぱりとてもエンジンもパワフルで、でやっぱりコーナリングもかなり良くていい車だったかなと思います。とても楽しかったです。スクリーン&D2 ジャパンからはおなじみ Z34 フェアレディ Z もエントリー。 3.9 リッターメカチューンでストリートエボクラス、レーシングストリートラジアル部門に属する仕様。タイヤは 285-35R19 のポテンザ RE12D タイプ A。 前島修司が58秒台を狙う。59秒344、58秒台の壁は厚いが自己ベスト更新だ。
ファンスピード FD3S ブーストアップ号。本来はストリートエボクラス、レーシングストリートラジアル部門の車両だが、今回は大型のカナードを装着し、オープンクラスでの出走となった。255-40R18 のディレッツァベータ10で谷川達也が踏ん切りを目指す。9.79 で目標達成。こちらは2本目の映像で、1本目のベストラップは取り損ねた。谷川選手に59秒の再現を頼んだが、さすがに無理だった。